次は終点成田空港。成田空港。皆さんこんにちは、ヨネンです。さあ今日なんですけども、成田空港にやってきております。バルセロナ合同テスト、これから行っていきたいと思います。いや本当にね、2020年のオーストラリアグランプリから帰って以来、ほぼ2年ぶりですか、1年11ヶ月ぶりの海外です。まあ、このまま本当に行けるのかどうかもわからない。これからチェックインをして飛べるのかどうかというのをやっていかないといけません。まあ、一応事前にね PCR 検査受けてネガティブ陰性の結果を得て、あとワクチンパスポートだったりとか、あとスペインの入国情報、入国のために必要な事前のね記入とかも終えて、これが必要ですよっていう QR コードとか取得した状態で、まあ、オンラインチェックインはしてあるので、それで一応まあ飛行機に乗れるというのはベリファイしてますっていうのは一応まあ連絡もらってるんで、これからチェックインカウントはね、もちろん行ってどんな感じかなっていうので行ってみたいと思います。問題なくスルッと乗れるといいんですが、まあ、本当にこればっかりは分かんないんで、油断することなくチェックインしていきたいと思います。アブダビまで12時間半、そしてバルセロナまでそこから7時間半、トータル24時間。もうブラジル行くのと変わらないっていうね。ただまあヨーロッパで行くよりはこの方が安全安心ということで、このルートを選びました。今回とりあえず2022年一発目、新しい車が走るバルセロナ、これから行っていきたいと思います。飛行機が2便しか飛んでおりません。はい、というわけで、無事にチェックインが完了しました。もともとオンラインチェックインで書類をアップロードしていたので、基本的にはそれで OK ということで、原本、まあ、一応持ってきましたけど印刷して、まあ、それも本当は必要なかったぐらいの、オンラインでアップロードしている人は、基本的には大丈夫という感じでしたね。で、基本的な確認をやってチェックイン完了、そしてそのまま出国手続きですけども、出国手続きももう全く人がいないということで、まあ、基本的に多分シンガポールとこのエティハドしか飛んでないので、今日乗って出国する人この人ですみたいなリストがあるんで、もう基本的には出国の係官の人もいない、全部ゲートは閉じてて、もう窓口に直接こう連れて行かれてパスポートを預かります。でそれであとは確認してスタンプをしてっていう感じでしたね。なのでまあ実際チェックインからここまで来るのに30分もかからないぐらいの割とスムーズな感じでしたね。というわけでこれからまだまだ時間があって、ラウンジも空いてないんでね、やることないこともないこともないこともないんですけど、ここでしばらくというか2時間ぐらい待って飛行機に行きたいと思います。
Yo creo que contaron todas las de Alep. No te quiero comer el detalle, se me hace más y a tu vez, se me ha lasimado tu hijo, yo creo.
はい、というわけで、無事にスペインに到着しました。長かったですけど、まあ、スペインの入国自体は、普通にパスポートコントロールはパスポートを見せるだけで、その後にあのバゲージ荷物の受け取りのところに入るときに事前に登録してたあの QR コードを出してそれを確認されるっていうことで、まあ、あの入国に関してはそんなに厳しくないというか、正規の手続きを踏んでいれば何も問題なくっていう感じでしたね。まあ、ちょっと、入国審査、カタール航空とかエミレーツ航空とか、まあ、我々が乗ってきたエティハド航空とかが重なったこともあってすごい混んでて30分以上行列がずらずらっとかかったんですけど、まあ、それを除けば割とスムーズに入国ができました。なのでスペインに入ること自体は全然あのスペイン側もやっぱもっと観光に来てほしいっていうことでウェルカムみたいですし、街中も基本的に屋外はもうマスク着用の義務はないということで、まあ、してる人ももちろん全然います。屋外でもしてる人いるし、屋内ではもちろんしなきゃいけない。ただまあレストランとかナイトクラブとかそういうとこに入るときに、以前は陰性証明とかワクチンパスポート必要だったのが、今はそれが必要なくなってるということで、その辺は、まあ、ワクチンみんな打ってるよねっていうことで、かなり緩和されてるみたいですね。まあ、そんな感じで、まあ、街の雰囲気はね、まあ、これあのバルセロナの全然街の外の方で、郊外でサーキットに近いエリアなんですけど、なのでまあこんな感じのね、割とのどかな感じの風景が広がってますけど、街もまあ、平日の昼間、のんびりした感じで以前と変わらない感じではありますね。という感じで、バルセロナ行動ですとね、まだ明日はパス受け取るだけで、多分サーキットは入れないと思うんですけど、どっかのチームがシェイクダウンとかフィルミングで占有してると入れなくなってしまうんで、多分明日は入れなくて、サーキット行くのは明後日テストの初日からになると思うんですが、ひとまず日本出て本当に僕にとっては1年11ヶ月ぶりの海外に、来ましたと。でいよいよ僕も2年ぶりの取材が、現地での取材があるということで、ワクワクドキドキちょっと不安、どこまでやらせてもらえるんだろうとか、その辺もこの3日間でいろいろと分かってくるんじゃないかなと思います。というわけで、ひとまず寝たいと思います。